坂田さん、あなた日頃から糖尿の毛があるのに以前と変わらず甘いものを取り続けている。ああ、もうその辺割り切ってるんで、好きなもの食って太く短く生きるって。これ見て。もういいですって、ビビんないっすよ。俺そういうの言われ慣れてるからビビんないっすよ。このまま行ったらね、糖と尿が超反応を起こして睾丸が爆発します。